椅子持ってこんだ。忙しかった。忙しいわ。夜は忙しい。次どうしたんだ。お。バイク電気ですもん。どうすかね。200cc まで出ると。マジで。ぶっ飛ばす。黄色いやつだ。目黒じゃちょっと迷うじゃん。これぐらい下げるか飛びまく。この間アメリカ人来簡単にできる。たの。絵手紙みたいなの書いてきて、ネットで調べたら面白い店なので行きたいと思いますと。日本語すごい綺麗に書いてあってじゃあアメリカから送ってきた。さ、日本に住んでいるアメリカ人ですとか言って、どこに住んだの？広島。ほんで、なんか米騒動の話聞かせてくれとかさ。米騒動。富山のが。米騒動ってローズやったの米ローズって。越の文学館か、富山の。なんかそこも行きたいんだよね。なんか本とかやっぱ好きなんやね。焚き火いいねやっぱ。こっちには持ってくんだね。秋の好きやね。セッティングここで最終だねか。終わったらいっぺんここみんなで来て車で来て、やがいないか。こないだ目黒乗ってたら角かに追っかけられて最初すれ違ったんだ。でしばらく走ったら後ろ石灯鳴らしてサイレン鳴らして止まりなさいやら言われて俺かよみたいな。でちょっとこれバックミラー一つしかついてない違反じゃないですか言われて、いやこれ一応車検取っとるし昔のやつ一つなんだけど、そうなんですか。